いいよ、リスちゃん。私はアルバコア。煮るなり焼くなり、美味しく食べてね。リスちゃんの血や肉として体内を巡れるなら、それで。変じゃないですよね。私は、お前が好きだった。星なんか見てんじゃねえ。この私だけ見てりゃいいんだ。そのためなら何だって。私はリスちゃんが嫌いだった。だから見てって言ってよ。大切なこと何も言わないくせに、いっつも自分勝手で。嫌いだと思えば楽だった。私の心にもお前の存在にもクラクラせずに済んだんだ。好きだと思えば楽だった。そうやって振る舞わないと私は生きていけないから。私は、獣になるってのは笑えない冗談だよな。お前の綺麗な羽、虫にとって私の背中につけてやんよ。私もリスちゃんの毛皮を剥いで着ぐるみにしてあげる。私が愚かだったな。もっと早くお前をぶっ倒して私の中の獣を殺すべきだった。私も中途半端は終わり、リスちゃんと本気でぶつかって全部はっきりさせる。覚悟しろ、クピタン。行くよ、リスちゃん。アウギュステなんかより私はクピタンの方が怖いわ。